惜しかった。あら。ああ、風向きが悪くなった。ほら、風が強いね。
8時。ふわ。
7時10分。おはようございます。志高湖の朝、もう朝ごはんの準備ができました。これはアジの開きと、うちは何やろ、これマグロのコロッケみたいなやつやね。とサラダと、これはチキンのなんかですね。今朝の気温が朝1時間前ぐらいが5.8 ぐらいやったかな。5、最低が5前後やろね。さあ、ならいただきます。ちょっと焦げちゃう。水が少なかったか。ありゃ、なんか芯がありそう。これ食べてみる。ちょっと水が少なかったことあるね。
はあ、食った食った、美味しかった。ああ、ごちそうさまでした。餌をやっちゃうのか。